今のこちらだけで見るとですね、持ち方、相手の持ち方で状況が変わるということです。このようにこうなっていれば当たりやすいけれども、これがこうなっていれば当然当たりにくいというだけのことです。でなので失敗したとかうまくいかなかったとかじゃなくて、ただそうなったと思ってですね、狙った通りにならなくても、まあ、狙ってるということ自体がおかしいんであって、狙ったり予想したり計画したりしないで、ただそうなったと思ってやっていただければいいと思います。で後ろ両手取りでできることを、ゆっくりと最初の背伸びを思い出していただいて、自分の状態があの時の状態に戻っていくつもりで、乱れないように乱れないように、すいません、はい、はい、自由技どうぞ。